防衛省は2024年8月30日に2025年度令和7年度防衛予算概算要求を公表したよ。その中で水上艦艇からトマホークを発射するための機能負荷のために18億円が計上されたことを明らかにしたぜ。今回は海上自衛隊のイージス護衛艦にトマホークを搭載した件について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。海上自衛隊が運用しているイージス護衛艦に艦上から発射できる対地攻撃巡航ミサイルトマホークを搭載することは、2022年12月16日に岸田内閣が閣議決定した防衛力整備計画において、長射程で中国本土などの基地を攻撃可能な、スタンドオフミサイルとして開発を進めている1二式地対艦誘導弾能力向上型の、水上発射型の配備が開始されるまでの間のつなぎとして、米国製のトマホークをはじめとする外国製スタンドオフミサイルの着実な導入を実施継続すると明記され、2025年度から導入することになっていたんだけど、中国が台湾への軍事圧力を強めていることや東シナ海、南シナ海での軍事行動の活発化を受けて、2023年10月5日に当初2024年度以降とされていた予定より1年前倒しで、トマホークの調達を開始することが日米の防衛省会談によって決定されたよ。当初は最新鋭のトマホークブロック5を400発導入する予定だったけど、このうち半数の200発をすでにアメリカ軍が運用している従来型の、ブロック4に変更して1年前倒しにして配備を早めることになったんだ。その決断はアメリカにおいてブロック4はすでに在庫があるために早いタイミングでの譲渡が可能であり、ブロック5とブロック4の間に際立った性能差がなく、ブロック4からブロック5へのアップデートが可能であることが理由とされているよ。この日本政府の閣議決定を受けたアメリカ政府は2023年11月17日、日本へのトマホーク売却を承認してアメリカ議会に通知したね。自衛隊に導入されるのは400発のトマホークミサイルの他に、14機のトマホーク武器システム、トマホークウェポンシステム TWS、トマホークウェポンコントロールシステムと、それらのサポート機器などが含まれるとされ、この TWS はマーク41垂直発射システム VLS 搭載している水上艦装備用の、マーク37と見られ、海上自衛隊が現時点で運用している8隻のイージス護衛艦 DDG に加えて、建設が中止されたイージスアショアの代替案として新造が計画されている、イージスシステム搭載艦2隻分も含まれているものと見られているぜ。防衛省は2024年1月18日にアメリカ政府との間でこれらトマホークとその関連設備の購入契約、ミサイル取得費として1694億円、イージス艦に搭載する関連機材費847億円を締結し、2025年度から27年度にかけて順次納入されることになり、2024年度令和6年度防衛予算に、イージス護衛艦に乗り組む海上自衛艦などに対する要員養成教育予算として2億円が計上されて教育が開始されたわけだ。防衛省はまた同日、イージス護衛艦の中では最初に建造された混合型の後継艦の検討に着手する方針であることも明らかにしたな。混合型イージス護衛艦は、海上自衛隊が初めて保有したイージス護衛艦で、アメリカ海軍のイージス艦であるアーレイバーク級ミサイル駆逐艦を参考にして設計され、イージス武器システム AWS における各種レーダー配置の関係もあって同級駆逐艦と類似した上部構造物設計となり、さらに混合型にはアーレイバーク級には内艦待機艦としての機能を持たせるために、上部構造ものはアーレイバーク級よりも大型となり、排水量なども増大されているね。混合型は、1993年平成5年3月に就役した1番艦混合 DDG173 から、2番艦霧島 DDG174、3番艦妙高 DDG175、そして1998年平成10年3月に就役した4番艦鳥海 DDG176 まで4隻が建造され、それぞれ日本の山岳名を艦名としているんだけど、混合と霧島は、旧日本海軍の巡洋戦艦混合と霧島に使われた艦名を継ぐもので、
妙高と町会は重巡洋艦一等巡洋艦の妙高と町会を継ぐ形になったよ。ちなみに、その他の4隻のイージス護衛艦の艦名にも山岳名が使われているが、アタゴ型の1番艦アタゴ DDG177、2番艦足柄 DDG178 と、マヤ型の1番艦マヤ DDG179、2番艦はグロ DDG180 の艦名は、それぞれ旧日本海軍重巡洋艦のアタゴ、足柄、マヤ、ハグロの艦名となった山岳名が使われているな。金剛型の洋目は、基準排水量7250トン満載排水量9485トン全長161メートル、最大幅21メートル深さ12メートル喫水 6.2 メートル乗員300人で、設計の参考とされたアーレイバーク旧初期型の、フライト1が満載排水量8850トン全長 153.77 メートル最大幅 20.27 メートルであるのと比べて一回り大きいことがわかるぜ。機関はゼネラルエレクトリック製 LM2500 ガスタービンエンジンが4機搭載された COGAG コンバインドガスターバイン&ガスターバイン方式で最大速力30ノットとされているね。兵装には主砲としてイタリアのオートメラーラ製の54口径 127mm 単装速射砲が1機搭載され、近接防空兵器として高性能 20mm 機関砲近接防空システム CIWS が、上部構造物の前方と後方に1機ずつ計2機が設置されているよ。防空用のスタンダードミサイル SM2 艦対空ミサイル SAM 及び SM3 弾道弾迎撃ミサイル ABM や、対戦兵器である垂直発射式アスロック RUM139 バーティカルローンチ ASR OCVLA を発射するための、マーク41モド、6垂直発射システム VLS が、艦首側に29セルと艦尾側に61セルの計90セル装備され、次弾発射のための再装填用クレーンも配置されているんだ。それらの他にはハープーン艦対艦ミサイル SSM4 連装発射塔が2機と、324mm 3連装単魚雷発射管2機も搭載されているなど、5から設計されたアタゴ型や、マヤ型と比べても VLS が6セル少ないことと、主砲がアメリカ海軍仕様の、62口径5インチ単装砲に変更されたくらいで大きな違いはないが、金剛型では後部飛行甲板において、ヘリコプターの発着艦は可能となっているものの、他の4艦と違って格納庫が存在しないため艦載することはできないぜ。イージス艦の中核装備である AWS については、2014年時点で4艦すべてがベースライン 5.2 が搭載されていて、各種レーダーには ANSPY-1D 多機能型4面1機、OPS-28D 追水上捜索用レーダー1機、OPS-20 航海用レーダー1機が搭載されているな。これらによって集められる情報を処理する C4I システム、コマンドコントロールコミュニケーションコンピューターインテリジェンスシステム C クアドラプル I システムは、近年では陸海空統合作戦の重要性の増大から総合運用性インテロペラビリティの I を加えて C4I にとも、あるいは各種情報資産の増大に対応して監視サーベイランスと、偵察リコナザンスの S と R が追加された C4ISR、さらには目標補足ターゲットアクエジションの TA も追加された C4ISTAR と呼ばれることが多いみたい。金剛型には C4ISTAR として AWS ベースライン 5.2 の他に ANUS-C42 衛星通信装置、NORH 衛星通信装置、NOR-Q1 衛星通信装置、指揮管制支援ターミナル、OI-900 に対戦情報処理装置などが搭載され、さらには4艦合計で約1500億円の予算が注ぎ込まれて、弾道ミサイル撃墜用の SM3 ブロック 1A ミサイル36発の購入や、各艦の弾道ミサイル防衛能力 BMD の改修、弾道ミサイル迎撃実験などに使用されるなど、日本の防空システムの一角として欠かせない存在となっているな。しかしながら、金剛型はネームシップの金剛が就役して30年が経過し、4番艦長会でも艦齢26年となることや、格納庫がないために哨戒ヘリコプターを搭載できないことなどから、防衛省では2025年度令和7年度防衛予算の概算要求に、
イージス艦に関する調査研究費として33億円を計上していて、今後肩退役後の後継艦の設計検討のための技術調査を実施するとしているね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。